ステイが待ちわびたヒョンジン、アイエンの制服インスタライブがついに実現。今だから言える学生時代の秘密大暴露会。なんだか高校生時代の2人と一緒にいるみたいとステイを悶絶させた放送回がこちら。ヒョンジンとアイエンが通っていた高校がソコンイェという名前だったことからソコンイェズという受け身名がついた2人。印象的な黄色の制服からからし高校とも呼ばれているソコンイェ高校はこれまでに多くの K-POP アイドルが卒業しており、 BTS のジョングクや NCT のマークもからし高校の卒業生です。そんなソコンイェズの制服ライブ配信がついに実現。ゴールデンキウイになったヒョンジンのからし制服、いろいろパンチありすぎて贅沢すぎる。ステイが待ちわびていたインスタライブですが、なぜこの制服インスタライブが実現したのかライブ内で話してくれました。いつもサイン会に来てくれるステイが話すたびにやってって言うのよと話すヒョンジン。ステイと10回お願いされたらやると約束していたようで、ついに10回目のお願いが果たされ制服インスタライブが実現したのだそう。ヒョンジンもまさか本当にやることになるとは思っていなかったようで、いえな、俺ら制服ライブしないとだとしぶしぶアイエンに報告した様子を再現していました。約6年ぶりに着た制服はさすがにきつかったようで、開始早々小さいのやばすぎもと制服の限界を感じるアイエン。高校時代と比べて明らかに筋肉量が増えたアイエンはジャケットがパツパツになるのも納得です。そしてなんと制服を着るときにズボンが裂けてしまったという2人。ヒョンジンはふくらはぎまで裂けてしまったようで、高校時代からどれだけ成長したかがよくわかります。2人は懐かしのからし制服に身を包みながら当時のことを振り返ります。これは有名な話ですが、ビジュアルが良すぎるヒョンジンの高校時代のあだ名はなんと王子様。納得すぎる。ヒョンジンは否定していますが、陰ではみんなから王子様と呼ばれていたんだとか。試験期間中、自分の机で寝ている姿はまるで王子様のようだったというヒョンジンの高校生時代の有名な話があります。こんなイケメンと同じ学校だったら、もうどんな嫌な先生がいても地獄の抜き打ちテストがあっても毎日ウキウキで登校しちゃいますよね。ですが、試験期間中というワードに引っかかるメンバーたち。ヒョンジンがちょっと待ってとどうやって説明しようかもごもごしていると、全部書いてからと代わりに説明してくれたバンちゃんに多分そうですとなんとか釈明するヒョンジン。キラキラエピソードのはずなのにパボがバレちゃうの不憫すぎる。王子様というあだ名を、おいお前のこと王子様だってとクラスメイトからたくさんからかわれたというヒョンジン。でも僕自身は聞いたことがないんです。学校で本当に人気なかったのにと否定するヒョンジン。ですがヒョンジンと1年だけ高校に通う時期がかぶっていたアイエンがヒョンジンの人気について、これ見てるとみんな王子様王子様って言ってると思いますと実際に王子様と呼ばれていたことを暴露。周りからの人気に自分だけが気づいていないなんて少女漫画の主人公すぎるって。まあこのあだ名は気分はいいです。楽しもうと思いますと照れながらもお礼を言うヒョンジン。どこまでも謙虚で可愛い。練習生になるためにプサンからソウルに上京したアイエンは1年遅れで高校に入学しました。グループ内では末っ子のアイエンですが、意外にも上下関係には厳しかったことが明らかに。ヒョンジンが学校行ってた時ヒョンとかおっぱって呼ばれてた、それとも普通にジョンイにと質問すると、その時はヒョンおっぱって呼ばれてたよ、ちょっと僕がこうはっきりさせましたとアイエン。意外すぎる。それを聞いたヒョンジンもステイと一緒にびっくり。いやジョンイナって呼ばれたい気持ちもあったけど、線引きしとくかってしてたよと意外と年下の自分への呼び方に対して厳しいアイエン。おいマジか、お前も同じ10期なのに同期同士でとまんねのコンデにドン引きのヒョンジン。きっちりしとかないとなっていうのがあったんだと思うと高校生時代を振り返って少し恥ずかしくなるアイエンは、アイドル活動が忙しくてあまり学校に行けず仲のいい子があまりいなかったそうですが、元トレジャーのイェダムとは同じクラスで仲が良かったそうです。アイエンが上下関係に厳しいの意外だったけど、冷静に妄想すると同じクラスにアイエンがいて、おっぱヒョンって呼べる世界線羨ましすぎる。思い出話に花を咲かせる中、ステイから校則違反で罰せられたことあると質問だ。ここでヒョンジンとアイエンによるハンリム高校の校則事情について暴露が始まります。実用舞踏家だったヒョンジンはダンスの授業も多かったため、
制服のズボンではなく動きやすいスポーツタイプのズボンで学校に行き罰則を受けたんだそう。それに対して罰則は一度も受けたことないと思うと話すアイエン。さすが優等生です。また JYP にて練習生同士で写真を撮るたびにピアスがあったらなぁと思いピアスを開けたというヒョンジン。会社に許可をもらい学校に書類を提出すれば OK だったのですが面倒くさくてその手続きをやらなかったそう。学校に行くたびにピアスを外してつけてを繰り返した結果ピアスの穴が生んでしまったというプチエピソードも。アイエンはミュージックビデオや音楽番組の収録終わりにメイクをしたまま学校へ行っていたため何回か引っかかったことがあるんだそう。その度にミュージックビデオを撮っておりますと事情を説明していたそう。理由がかっこよすぎる。メイクをしていないかを確認するためにクレンジングシートで服検査もあったようでその検査の方法に衝撃を受けたという2人。友達から回ってくる情報網で「おい今日メイク検査あるらしい」と聞くとみんなでクレンジングシートを使って落としていたというアイエン。友達と協力して検査に引っかからないようにしている姿を想像すると学生感満載でなんだか親近感が湧きますね。いやーからし制服ライブ配信本当にごちそうさまでした。まだ浸っていたいのでヒョンジンの卒業式のエピソードにも触れさせてください。ヒョンジンの卒業式の日学校へ行くまでの車の中で V ライブ配信をしていたソコンイェズ。まだデビュー1年目の2人が初々しくて可愛すぎます。ヒョンジンが卒業すると1人で学校に行くことになるから寂しいと話すアイエン。ヒョンジニヒョン大好きなのがダダ漏れで可愛すぎる。ですが、だけど良いこともあるよ。もう起こさなくていい。と毎朝アイエンがヒョンジンを起こしていたことを暴露します。朝が苦手なヒョンジンを毎朝起こしてあげるアイエン優しすぎる。ヒョンだこれからお前を起こしてやるよ。とヒョンジンが言うと、ああ、すごい。自分で起きられるのとアイエンに突っ込まれ、もはやどっちが年上なのか分かりません。もう未成年図もいないし、ソコンイェズもいないし、制服図もないし、僕一人だけ取り残されて、と少し悲しそうなアイエン。ヒョンジンは、大丈夫だよ、と優しく声をかけてヒョンらしい一面を見せていました。まだデビューして間もなかったからか、ステイからの、マッチンナム、サランヘ、というコメントを見るとあからさまに照れる二人。まだ言われ慣れてない感じがアイドル1年目過ぎて可愛すぎます。ソコンイェズの制服インスタライブが実現したということで、次はバンチャンとスンミンのチョンダムズの制服ライブ配信も実現しないかなと密かに願っています。コメントや高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。